Nish I Channel I I I Nish I Channel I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  を愛を奏でてゆく Nish I Channel I I I Nish I Channel I I I 溢れる溢れる愛をあなたへ。バイトさん、西田愛です。今日は以前リクエストをいただいていた曲をちょっと練習しにカラオケボックスに来たんですけど、コメント返しの時だったかな、だったよね。ラジオネーム、ラジオネームじゃなかったツイッターネームライパチさんが、愛ちゃんせっかく YouTube なんで歌謡曲とか普段歌ってなさそうな曲、そして話題になりそうなのがいいかな、なので知らないと思いますが尾崎豊ファンが一番好きな曲 Forget Me Not、 これマジ名曲ですというリクエストくださっていて、このリクエストをいただいてから実は練習をしました。本当申し訳ないんですが、この名曲を私は知らなくて、もう尾崎豊さんといえばもうよく聞く機会のね多いああいう名曲しか知らなかったんですけど、まあ、この名曲に出会うことができてとても今嬉しいなと思ってます。で、今日はそんないただいていたリクエストを歌ってみようと思います。覚えたもんね、はい、それでは聴いてください。 Forget Me Not。小さな朝の光は疲れて眠る愛にこぼれて、流れた時の多さにうなずくように寄り添う二人、窓を叩く風に目覚めて君に頬を寄せてみた。幸せかい夕べのぬくもりにそっとささやいて強く君を抱きしめた。初めて君と出会った日、僕はビルの向こうの空をいつまでも探してた。君が教えてくれた花の名前は街に埋もれそうな小さな忘れな草。ちょっと覚えるのに時間がかかったんですけど、はい、Forget Me Not、 ライパチさんのリクエストを歌ってみました。こんな感じで皆さんからのリクエスト、まあ、男性曲だったり普段なかなか歌うこともないような歌謡曲ではない曲だったりとかですね、私が知らないでしょうっていうね、私が知らないような曲とかリクエストしてもらえたら嬉しいなと思います。西愛チャレンジというハッシュタグをつけてぜひお待ちしております。ではまた次回、西田愛でした。愛方も下げました。チャンネル登録よろしくお願いします。